中日8区の7連勝に球界 OB が予見していた。7月19日 DNA に勝利し4位浮上。8区の7連勝、2位の巨人まで1ゲーム差と A クラス争いに躍り出た。借金も4まで減った先発中継ぎどもに盤石。ここに来て打者も調子が上がり噛み合ってきた。球界の OB の落合氏は予見していた。細川岡林が軸となってボスラーが日本の野球に慣れてきた。打てない時にボスラーに打席を与えて慣れたら打つよと予見していた。8月前半までに借金を換算したら A クラス入りも夢ではない。首位阪神に唯一勝ち越している中日が台風の目になりそうだ。コメントチャンネル登録よろしくお願いします。